って感じで興奮しないのは男っぽい。確かに。まずいなんかうわーってなんだよね。うわ、気づかなかった今まで。待って待ってとか言わないと女オタは。あー、え、待って、やばい、待って待って、これか、星川っぽい。あー確かに、星川はなんかそういう系だよね。待って、で高校生が一番この関わりを学ぶ時期じゃないですか、人間関係を学ぶ時期。それを人間関係を工業高校で学んでしまって、学年の中で、うん、ねえ3桁人いる中でさ、100何人とかいる中で女子が1人だったわけよ。150分の1くらいで。工業高校の女の子って2パターンあって、姫扱いされるかゴリラ扱いされるかなんですけど、後者だったんですよ。ゴリラ扱いだったんです。先生が授業とかで雑談みたいなするときに、なんか女の子は大切にしろよみたいな話をするわけよ。なんかやっぱこう今工業だから分かんないだろうけどみたいな、卒業した後になんかやっぱ彼女作ろうと思ったらやっぱ大切にしないといかんみたいな言うのよ。ちょっとおじさんの先生が、あーなるほどなーって聞くわけよ。祭りも、あーなるほど、女の子はやっぱ大切にしないといけないんだ、なるじゃないですか。やっぱ女の子と、じゃあホロライブにポンってそのままね、工業高校のままポンって入って、あ、女の子だ大切にしなきゃうん、じゃあ高校の時恋人できなかった、あ、まあ今高校生ですけど16歳なんで、まあちょっとまあそれは置いといて、一切ですね、一切合切ですね。告白もないしね、芋虫と喋ってたし、祭りたまに芋虫と喋って仲良くなって教室に持っていくっていうムーブをはい、虫をよく教室に連れて行きましたね。中学は共学だった、別に工業高校も共学だよ男子校じゃないよ、祭り入れてるだろ、女